して両校のスターティングメンバー並びに審判をお知らせいたします。続きまして審判をお知らせいたします。慶応のベンチ入り選手、広池、上田、横地3選手が1年生ながら登録。対する法政大はルーキーはなし。品川、石黒、松下が2年生です。お待たせいたしました。法政大学対慶応義塾大学、まもなく試合開始でございます。慶応の先発は1年時から登板経験豊富な須戸丸投手。ショート今泉君、松丸投手は初回から150近いストレートを簡単に見当てを取りますが、ここで試合が動きます。続く内海選手にフォアボールを与え、5番高原選手。続く2回裏、打者清原選手相手に宇崎投手が自己続く2回裏、打者清原選手相手に宇崎投手が自己最速を更新。7番ファースト清原君、ファースト清原君、慶応義塾高校、背番号3。の攻撃、先頭の竹川選手の安打で出塁。ここで送りバントを選択。
4回、先発の外丸投手から三橋投手にスイッチ。ここでプロ注目の尾崎投手の投球をバックネット裏から。
慶応は1年生の広池投手が登板します。高原選手の今日7打点目のタイムリーなどで3点目、10点差にします。最終回2アウト、バッターは広瀬選手。4番サード広瀬君。試合終了でございます。ご覧のように10対0で法政大学が勝ちました。結果は10対0、大差で法政が勝利したのだ。高原選手はリーグ戦初スタメンで7打点の大爆発、見事に結果を残したのだ。尾崎投手は非常に安定したピッチングを展開したのだ。慶応は先発の外丸投手は守備の乱れから大量失点こそしたけど150近い速球をビシビシ決めてたのだ。今後が楽しみな投手なのだ。練習時点では2戦目の終了後で外丸投手が連投したのだ。明日の3戦目も先発か継投はあると思うのだ。一方心配なのは打線で3番の本間選手は当たっていたけど主砲の広瀬選手は苦戦していたのだ。法政の投手陣も強力とはいえ打線が少し心配になったのだ。最後におまけでスタメン発表を載せとくので好きな人は見てほしいのだ。まだまだ至らない編集だけど野球を中心にスポーツ動画を投稿するので機会があればまた見てほしいのだ。法政大学対慶応義塾大学の試合に先立ちまして両校のスターティングメンバー並びに審判をお知らせいたします。先攻は三塁側法政大学、1番サード竹川君、サード竹川君、滋賀学園高校背番号24、2番レフト鈴木大翔君、レフト鈴木君、明徳義塾高校背番号2、3番ショート今泉君、ショート今泉君、中京大中京高校背番号10、2番ファースト内海貴子君、ファースト内海君、横浜高校背番号3、5番セカンド高原君、セカンド高原君、
校背番号8、3番セカンド本間君、セカンド本間君、慶応義塾高校背番号2、4番サード広瀬君、サード広瀬君、慶応義塾高校背番号10、5番キャッチャー宮崎君、キャッチャー宮崎君、国学院久我山高校背番号20、6番センター吉川君、センター吉川君、慶応義塾高校背番号1、7番ファースト清原君、ファースト清原君、慶応義塾高校背番号3、8番ショート斉藤隼人君、ショート斉藤君、県立前橋高校背番号7、9番ピッチャー外丸君、ピッチャー外丸君、前橋育英高校背番号18、